じゃあ猫部屋、じゃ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 ん。おお。ここが猫部屋です。いるいる。広さはどれくらいなんですか？6畳ですね。はい。ワンちゃん、猫ちゃんと仲良く暮らすための30分番組、猫ワン。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りします。ただいま。お家古くなっちゃったね。なんだこの行列。ケース平岡工業。猫ワン。松山市山越6丁目のトリミングドッグディーバです。あなたのアイドルを素敵に輝かせます。心を込めてトリミングいたしますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。待ってます。あ、こんにちは。猫ワンです。今日は猫ちゃんお宅訪問。最近引っ越して猫部屋を作ったという猫好きさん、三毛丸山さんのお宅です。動物保護団体アニマル365のメンバーさんでもあります。玄関にはこれまで可愛がってきた猫ちゃんの写真や猫グッズが。じゃあ猫部屋、じゃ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 ん。ここが猫部屋です。いるいる。家で保護猫さんの預かりボランティアもしているんだって。6畳ですね。はい。1匹いました。はい。ああやって隠れるように一応段ボール大きいのとかを使ってます。はい。来客が苦手な猫ちゃんたち用に隠れるスペースっていうのも一応作ってみたりはしています。はい。まず、入ってこちらですけれども、段ボールの一応なんていうんですかね、猫、人が苦手な猫とかが隠れられるように、作ってます。上の方はちょっと遊んだりするように、かくれんぼとかしたり遊んでるようですね。これは何ですか？猫用のこたつです。売ってるんですか、猫用のこたつって？そうなんです、売ってるんですよ。で、今回この下に敷いてるのホットカーペット、一畳用なんですけれども、ホットカーペットも一畳用だとタイマーがないものがあるんです。なので 1.5 畳以上だと6時間で切れちゃったりするんです、自動的に。なのであえて1畳の、タイマーがないものっていうのを探して使ってます。こっちにですね、一応コンセントはあるんですけれども、はい。へー。ただホットカーペットつけてるので、もう一応こっちの方は電源入れてないです。そうですね、上にちゃんとあるんです、あったかいところが。 CM の後まだまだ猫グッズなどを紹介してもらいます。犬や猫、フェレット、ウサギ、ハムスター、小鳥など、心配事は何でもご相談ください。一緒に解決していきましょう。一色動物病院。松山市上高野町のタンポポペットクリニックです。タンポポペットクリニックでは、往診にも力を入れております。ワンちゃん、猫ちゃんを病院に連れて行くのが大変な時は、
私が往診します。お気軽にお電話ください。今回どうして猫部屋にしようと思ったんですか？ちょっと猫が増えてきたっていうのもあったので、まあそれがちょっときっかけにもなって、ちょっと一部屋広い、部屋を借りたんですけれども、まあ、そのうちの一部屋をどうしても、今までは自分の家具とかを入れてたので、どうしても猫が手狭かなと思ってたんで、猫部屋としてどうしても一部屋使いたいっていうことで、あの一部屋多い部屋にを借りました。じゃあ猫のために引っ越したと。まあ8割方そんな感じです。たくさん猫ベッドがありますけど。そうですね、今我が家には保護猫と、自分ところの猫とで、8匹おりますので、みんなにちゃんと行き渡るように、あの至るところで、あとは眠れるように猫ベッドは多めに置いております。どこでも眠れるようにしてます。特大ですね、これ直径が1メートルぐらいあるあの多頭用というか複数猫用ですので、ここで3匹4匹一緒に寝てたりもします。冬にはとっても猫団子になってて、みんなあったかそうに寝てます。これすごく便利です。ちょっと段差があったりしてお好みで。そうですね、ここもまあ独占した以降はこっちでとりあえず寝てたりとかしてますね。この椅子は、この椅子はちょっと余っちゃったので他に置く場所もなく、ただこちらとかに飛び乗りやすいとか、このままこっちに移動しやすいように置いてます。でここももともと1、2、3段ケージなんですけれども、ここ1枚、こういったパネルを1枚余分に買いまして、2段と1段というふうに分かれられるようにしてます。ご飯はこちら。ちょっと高台になってますけど。そうですね、猫たちもやっぱり首が凝ると言いますか、下を向いて食べるっていうのは意外に大変だと聞きますので、これも100円均一とかのものを利用して少し、食べやすい高さにしてあげようかということで使ってます。その横にあるのがキャットタワー。やっぱり縦の運動というのは猫には必須だと思いますので、ある程度駆け上れるタイプのキャットタワーということでこちらを使いました。突っ張り式ですね。そうですね、置き型と悩んだんですけれども、まあ、今回はとりあえずこっちを使ってみようかという形でこっちを購入したんですけれども、ゆくゆくはまた置き型のもう一台買おうかなとも検討してます。まあ、この使い込みを見てもらえれば、こういった縄タイプのものっていうのもみんな猫たち結構好きみたいでして、バリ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 やってますね。またこのポールをなんていうんですかね、登り棒のように登っていく子もいますね。保護猫のトロくんと、保護猫の月見ちゃんです。長毛のサビが月見ちゃんで、茶白のでかい子がトロくんです。保護した当初で4キロ超えてましたので、多分今6キロは超えてるんじゃないかなと思います。下手したら7キロいってるかもしれないですね。
散歩の時はリードを外さないようにしましょう。伸びるリードも犬嫌いの人にとっては恐怖です。糞は持ち帰り、量もペットシーツで吸い取ったり水を流したりして人に迷惑をかけないようにしましょう。松山市東のディスカウントドラッグコスモス東の店斜め前、村上犬猫病院は猫ワンを応援しています。ハンディを持つお子様へ、テローグループで IT を学びませんか？建築家にだってなれるかも。夢を広げるテローグループ。今日は引っ越して猫部屋を作ったという三毛丸山さん家にお邪魔しています。秘密の、はい、引き出しが、なぜこれをわざわざここに置いているのかと、こんなタンスを猫部屋に置くかと言いますと、1段目は猫ペットシーツとか、はい、そしてご飯ですとか、はい、まあその他いろいろですね。などなど、まあ、猫たちに必要なものですねをこちらにいつでもすぐ使えるようにご飯とかペットシーツとか置いてます。まあ同じですけど、はい、入ったりバタバタせんで、そうなんです、あっちに取りに行ってこっちに取りに行ってっていうことを避けたいので、すべてここで終わらせられるようにしております。キッチンにも猫用の食品ストックが、ご飯とか、どうしてもウェットフードじゃないとダメだったりする子もいるので、食が落ちてきた時用にはこういったウェットフードですとかチュールですとかも常備はしておいております。いろんなものを常備、まあ数種類いろいろ常備しておけば何かしら食べてくれるかなと思いまして、とりあえずいろんな種類のものを置いてはおります。あと高齢猫でやはり食が落ちてきますので、こういうのですね。こっちはシニア用ですね、11歳からの、はい、あとは、これとかは、まあ、腎不全の猫ちゃん用ですとか、あと高齢猫で栄養が足りなかった時用にこういった高栄養パウダーですかねっていうものもとりあえず置いております。ちーちゃん食べるかな。ちー、はい、ちーちゃん小食なのでちょっと食べたらすぐやめちゃいます。複数箇所水の瓶場があるっていうのは理想だと思います。どうしても一箇所に固まってしまうと、誰かが飲んでる時に
飲みたい子が飲めないっていう状況ができてしまうのが困りますので、できれば2箇所3箇所と作っていただいた方がいいかなと思います。ケージの中が水飲み場になってるんですね。そうですね、これは個人的に掃除をしやすい場所に置いてあるっていうところもあるんですけれども、この場合こぼしても床が濡れなくて済むというところもありますし、このケージ自体もゆくゆくもし何か猫を保護したりですとか隔離しなきゃいけないという時用に置いてあるので、とりあえずそういった場所を今は有効活用として水飲み場としてます。その横にはトイレが。何か工夫ありますか？3つ同じのが横に置いてありますね。キノコ式のやつですね。そうですね、システムトイレにしています。気をつけているといいますか、工夫としましてはこういったビニールとかのシートを敷いておけば、例えばここで粗相があったりですとか、ちょっとうんことかポロポロって落ちてきた時とかは掃除しやすかったりしますね。普通の猫用の、ちょっと多頭飼いなので厚手の方を使ってはいます。でも猫によっては結構おしっことうんこと分けて使ってることが多いので、こっちが結構おしっこが多かったり少ないところはちょっと薄手の方のシートにしてます。あんまりおしっこ活用しないところは薄いシートで、はい、好みだ。そうなんですよね、意外にみんなここおしっこ用だ、ここうんこ用だってだんだんなんか認識が分かれてくるみたいで。フード付きじゃないんですね。そうですね、フード付きも以前使ってたんですけれども、やはり好みが分かれるといいますか、意外に好まないっていうことが分かりましたので、これはうちの子に限ったことかもしれないんですけれども、うちはハーフにしてます。ペットは飼い主さんだけが頼りです。飼う前には最後まで責任が取れるかしっかり考えましょう。年を取って介護が必要になっても息を引き取るまで愛情を持って飼いましょう。旧国道196号沿い、伊予北条駅より車で3分、松山市北条辻松山北条動物クリニックは猫ワンを応援しています。日本ケアドッグ協会はワンちゃんと飼い主さんの絆づくりをお手伝いします。ケアドッグ幼稚園、トレーニングや遊びなど楽しく過ごします。ケアドッグスクール、基本的なルールからハイレベルまで個性に合わせてトレーニングします。無駄吠え、トイレのしつけなど何でもご相談ください。日本ケアドッグ協会。猫ワン、加湿器が置いてる。はい、2台。はい、飼い主さん用。そうですね、飼い主用でもありますし、やっぱり猫が乾燥はよろしくないということを聞きますので、はい、あくまでも猫ファーストで使ってます。なんで猫は乾燥良くないの？ちょっとこれはそこまで詳しいことはわからないんですけれども、触ったりとか撫でたりしてるときに静電気とかも来ちゃうので、はい、パチパチっていうのもかわいそうですし、はい、あとは病院の先生とかに感想は良くないってただただそう言われたこともあったので、はい、もちちゃんです。15歳、もうすぐで16歳かな。目の方が食べちゃったな。多分顔を洗いすぎたんだと思うんです。あ、自分で。はい、もちちゃん長生きてないね。
もちちゃんが本当に、200グラムぐらいの時に我が家に来ましたので、本当15、6年の付き合いになりますね。こちらはちーちゃん。飼い主さんがちょっと癌で亡くなられるという、亡くなられたということで急遽レスキューをした子になります。14歳かな。はい、で歯が悪かったので、犬歯以外全抜歯、歯を抜いております。抜歯をしても、あの猫っていうのが結構丸飲みするということなので、通常のカリカリタイプをあげてます。で腎不全という、まあ、猫特有の病気にも少しかかり始めているので、専用の、療法食っていうのをあげてます。ベッドサイドに飾られているのはこれまでに飼っていた猫の骨壺。ずっと一緒です。猫ワン。寒い日や雨の日、車のエンジンルームに猫が入っていることが。そのままエンジンをかけると車も猫も大変な事態になります。ボンネットを叩いてチェックだけだと大きな音に驚いて猫は身を固めてさらに隠れてしまいます。ボンネットを開けて猫がいないかチェック。同時にウィンドウォッシャー液やブレーキ液、バッテリー液やエンジンオイルなどの量のチェックもできますね。ほんの30秒の手間で車も小さな命も守れます。これでよし。国道56号沿い伊予郡正木町加村動物病院は猫ワンを応援しています。すごいな。バロンくんです。バロンくん、もう人が大好きです。バロンくん接客部長です。なんかベッドの下に、はい、はい、猫たちがそこに逃げられないようにしております。下に入ると、そうですね、あの万が一病院に連れて行きたい時ですとか、譲渡会に連れて行きたい時ですとか、こういった下に隠れられると、捕獲するのがとても大変ですので入れないようにしております。これは結束バンドで止めてる。あ、そうです、結束バンドで、あの全て100円均一のもので対応しております。角も、はい、曲げたんですか。曲げました。怪力で母がなるほど。はい、たまにそれにちょっと足打つんで痛いんですけど。こちらは主に、作業部屋でしたり、まあ、ゲストルームという形でお友達が来た時用だったりするんですけれども、作業部屋ですと、まあ、趣味のレジンを作ったりですとか、そういった時に猫に邪魔されるのが怖いというのもあったので、とにかく作業の邪魔をされない部屋というものを一部屋作りたかったので、こちらは猫が普段入らない部屋になります。
も猫ワンを応援しています。猫ワン、もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったらすぐに警察と保健所、愛媛県動物愛護センターすべてに連絡してください。写真を持っていくと確実です。保健所に収容されると1週間から2週間で殺処分になってしまうケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと首輪がちぎれても大丈夫です。今治市古国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。続いてはワンニャン一発芸のコーナー。まずは松山市のレオンくん、おはようって言うんだって。おはよう、おはよう。飼い主さんの声は聞こえたけど、もう一回聞いてみよう。おはよう。確かに聞こえた気がします。念のためにもう一回。おはよう。確実に言ってます。レオンくんすごい。代わっては西予市の宇都宮のりこさんから、アメリカに住んでいる娘さんのワンちゃんたち、消えた飼い主さんを探すブランケットマジックに挑戦。あ、消えた。モカちゃんとジーナちゃんは毛布の方を狙っていたのかな。ジーナちゃんはウィスパーとスピークを聞き分けます。スピーク、イエス。ウィスパー、スピーク、イエス。飼い主さんのイエスもかっこいいね。続いては車でお出かけのクーちゃん、洗車機に入ります。おお、ビビったぜ。でもなんかこれ面白い。もう一回見てみましょう。3、2、1。おっと、フリフリ尻尾もかわいいクーちゃんでした。今度はお写真。山本さん家のポチさんは嫌だけど仕方なくお手をしてくれるそうです。ポチさん、いつも付き合ってくれてありがとう。玉井さん家のチョココちゃん、ごめんねのポーズらしいけど、どう見ても寝てるような気がしますが。国安さん家のワンちゃん、ふうたくんの散歩についてくる黒猫のくんちゃん、仲良しですね。最後は野田さん家のピーちゃん、堂々の猫ワン大鳥です。縦笛を吹いてるそうですね。今度は動画で縦笛の音色を聞かせてください。もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったらすぐに警察と保健所、愛媛県動物愛護センターすべてに連絡してください。写真を持っていくと確実です。保健所に収容されると1週間から2週間で殺処分になってしまうケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと首輪がちぎれても大丈夫です。今治市古国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。猫ワン、そろそろお別れだよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。また見てね。